ですね、カウンセラー一やってるんですけど、それの役に立てられるかなと思って、それでちょっと覚えてみようと思って、もともと興味を持ってたんですけど、ピンときたので、メールを最初初めて見た時ピンときたので、ちょっとあれしてみました。正直こんな簡単に覚えられるものなのっていう感覚の部分と、暗闇に光が差してきたみたいな感覚が自分の中にあって、ちょっと最近行き詰まってたっていう部分がちょっと催眠術の講習受けてちょっと違う道が開けたかなっていう感想になりましたね。はい、結構催眠術ってうさんくさいと思われたり、覚えるにもどこに行ったらいいかわからないとか、高い金取られるってイメージ持ってると思うんですけど、意外とそんなことなくて、ちょっとでも興味あるんだったら、考えないでまず行動してみた方がいいんじゃないかなと思いましたね。はい。